再配信しましたはい、はい、ちょっとね、絵が弱かったということで、絵が弱い、何に弱かったんでしょうか。誰かと戦って、誰かと戦って負けたというね申し訳ございません。はい、まあ、今アナアナの横浜ブルーのページが出てますけど、とっても綺麗なページなので皆さんもねぜひチェックをしてみてください。はい、でまあ横浜のね、あのそこの中のアナの、横浜ブルーのページの中にも横浜の夜景ということで出てるんで、まあ、観光コンベンションビューローのページ自体にも、あのやっぱりこれからクリスマスの時期にね、まあ、夜景おすすめのスポットということが書いてありますんでね、これちょっと、皆さんに、ぜひ聞いてみたいんですけど、皆さんどこの夜景がお好きですかね。横浜の夜景、いろんなところに夜景がありますけどね。真っ先に浮かぶのは船の上からみたいな、はい、船の上ね、あの陸じゃなくって船に乗って、例えばマリンルージュとかね、まあシーバスでもいいですけど、まあ、そちらから見る、海側からの夜景っていうのはとってもやっぱ綺麗ですよね。またいっぺんに横浜町一望できますからね。まあ、あもちろんね、例えばランドマークタワーのね、上から見る夜景っていうのもあるでしょうし、まあ横浜っていうと、その例えば神戸だとね、六甲山って山があるんですけど、そんな感じの山はね、ちょっとすぐ近くにはないので、まさか高尾山まで行って横浜まで見るわけにいかないですね。ね、そういうのはないんですけど、でもちょっと小高くなってるとここからが見える夜景っていうのは結構いろいろありますからね。はい、私なんかは、うん、私なんかはあの、浅間神社というところが近くにあるんでね、浅間神社ってすごく小高くなってるんですけど、そこから見る夜景っていうのも結構いいなっていうのがあるし、そこ上に上がっていただく浅間台というのがあってですね、浅間台から見る夜景もかなりなかなかいいもんだなというふうに思ったりしますけどね。まあそんなところでいろんなね、夜景を皆さんもぜひ発見してみていただいてはいかがかなというふうに思います。まあ、あのその参考にね、このアナのページでもいいですし、それから横浜市のね、観光、横浜観光ビューロの、夜景のページもぜひ参考にしていただいて、あ、こんなとこにこんな夜景があるんだというのをまあ発見して、意外とね、まあ、あの知らないものもあったりすると思いますんでね。まあね、映画の国立小坂がありましたから、やっぱこう、国立小坂を巡りながら、夜景を見るのもいいのかなというふうにも思いますんでね、はい、ちょっと寒いですけれども、やっぱ暖かくしていただいて夜景を楽しんでいただくのもいいかな。あと屋形船なんかもねありますからね、桜木町のあたりからね、ちょっと私まだ乗ったことないんですけど、屋形船は東京の方の屋形船で、品川のあたりからね、品川埠頭のあたりから乗る、あ、品川埠頭まで行かないか、品川のあたりから乗る、あの屋形船だとお台場の方まで行くんでね、すごい綺麗ですけどね、はい、まあ、そんな感じで、のんびりしながらの夜景もいいかなというふうに思います。ところでですね、そのコンベンションビューローの中に、あの夜景評論家の〇〇元推しのセレクション横浜夜景スポットというね、そういうページもありますんで、ね、夜景評論家っていうのがいるんですね、はい、いろんな評論家の方がいらっしゃいますよね。夕焼け評論家とかもいましたね。夕焼け評論家、はい、いそうな気がします。メロンパン評論家とかいないですかね。なってみようかな。まあいろんなね、評論家っていう方々がいらっしゃって、あのなんかこうね、いや評論っていうの、評論家っていうのはなんか口ばっかりだからどのこうのっていう人もいらっしゃいますけど、やっぱそこのそれなりにいろんなものにこだわってやっぱこう調べたりだとか、体験したりだとかっていう人、してる人たちがやっぱこうたくさんいますから、まあね、評論家の言うことっていうのもなかなか、面白いかなというふうには思いますけどもね、夜景の評論家がいるっていうのはちょっと、びっくりをしてしまいました、はい。まあ、夜景を作るお仕事っていうのもありますけどね。あ、そうそうそう、大倉山が実は、大倉山記念館、ね、行ってきたんですけど、先ほどちらっとね、芸術祭のことについてお話ししましたが、久々に大倉山がライトアップされたそうですね、はい、そのイベントに合わせて。今もずっとやってるのかどうかわかんないですけどね。あれ、このままクリスマスに向けてずっとライトアップしたらすっごい綺麗だよね。うん。大倉山ね。で、ちょうどあの、大倉山の記念館って、大倉山の駅降りて、すぐ、まあ、改札を右に出て、すぐ坂があるんですけど、その坂の細い道をちょっとぐーあの道なりにずっと上がっていくと、まあ、公園があってですね。で、ちょっと、あの公園の階段を上がるような形になって、
で階段上がりきったところでいきなり大倉山の、あの記念館が見えるんですよね、うんうん、あれがだからすごい綺麗だなと思いましたね、うん、あのギリシャ風の、ちょっと独特 の、 あの建物で、まあ、いろいろと歴史とかはね、あの私も今回、博物館だとかいろんなところを見ながら、勉強してきましたんで、まあ、話し出すとちょっと長くなるんでやめますけど、はい、あれ個人が建てたやつですよね、大倉さんというね、何の人だっけ、何で財を成した人なんだっけ、不動産かなんか違うかな、なんだっけな、あ、紙、西洋紙だったかな、はい、紙業界の人ですね。で、まあ、そこで財を成した人で、個人のね、あの資産で、それをずっと維持してたというね、なかなかやっぱりこう、途中戦争の前後とかやっぱ厳しかったり、した時期があってすごく大変だったそうですけれども、それも今はね、まあ、市の方で一応管理をしてるというね、いう形になってるみたいです。大倉山ってあの北海道にもありますよね。ああ、それはあの大倉山ジャンプ競技場です ね、 ね、はい、そのことは全然関係ないんです、関係ないと思うんですよね、はい、なんか似てるんでね、私も大倉山って聞いた時にはジャンプ台かなと、うん、横浜にジャンプ台があるんだとそうは思いませんでしたけど、はい、さすがにね。まあでもあの横浜の、そのまあ大倉山の方は、実は大倉山記念館、まあ、大倉山文化科学研究所と言ってた時期もあって、あのインドの詩人タゴールってノーベル文学賞を取ったすごく偉大な詩人がいるんですけど、その方とのゆかりがすごく深くてですね、あのタゴールさんを招聘して1ヶ月ぐらい大倉邸に住んでいたそうですね、あ、タゴールさんが。で、あのそのやっぱりこうもてなしにすごく感謝をされて、やっぱりこうそういう交友がずっと続いてたというね。で、あの特別にその、英訳の本が送られたりだとか、それからなんか船のなんかこう模型みたいな特別のその、なんていうんですかね、船の模型が、送ってきたりとかですね。あの とにかくあのすごく、まあ、ね、ノーベル文学賞世界級の文学者が、ずっと滞在してたという横浜とのね、ゆかりもすごく大きいということで、だからあの今でもそうですけど、今回もあのインドの方々とのね、なんかつながりがやっぱりこう強いような、そんなような、なんか研究所、図書館もねすごくいいんですよ、はい、まあ、ちっちゃな図書館、図書室なんですけど、なんかあの昔の図書館の匂いがする、よく大学のね古い図書館の匂いがしたんで、すごくいいなというふうに思いました、はい。今ざっと調べたら、あのこの建造物、うん、記念館はあの設計があの北海道銀行本店を手掛けた方で、そうなんですよ、はい、あのやっぱり北海道となんかつながりがあるっぽいような、あ、それで大倉山なんですかね、ええ、あ、分かんないですけどね、そこは建築家なんでね、はい、まあいいです北海道は、はい、はい、怒られるからまあいいです、はい、まあこれからね、まあ、例えば夜景を見るんであれば、まあ、大倉山もねなかなかいいんだと思います。大倉山もねすごく小高いところにあるので、結構夜、まあ、あの遠くまでね、見渡せますから、あの辺りもいいですよね。なんかその綱島街道があって、あの綱島街道っていうのがね、またなんとかなんとも言えず、ところどころかなり混みますけど、はい、まあ、あとは山手のね、洋館が、これからクリスマスのデコレーションをねしていくと思いますんでね、そんなの巡るのもいいかなというふうに思ったりしています、はい。まあそんなんで、横浜であちこちこれから、クリスマスっぽくなっていくかなというふうに思いますんで、皆さんもですね、いろいろとコンベンションビューローだとかね、横浜経済新聞だとかね、浜っ子ストリームだとか、なんで浜子スリムがさ3番目に来るのか分かんないですけどね、そういうところで情報チェックしていただいて楽しんでいただければなというふうに思います、はい。さてということで、まずどれからいきましょうかね。11月の
あ、ごめんなさい、10月の29日ですね、に、行われた港未来大学の方の、お家から津南町という積水ハウスと一緒に、コラボをしてやらせていただいた、まあ、ワークショップですね、オープン横浜2011の、まあ、参加事業でもあったんですけれども、あのその、まあ、模様というかちょっと写真2枚ぐらいしか入れてないんですけど、これはあの観環境というね、積水ハウスが新高島で、まあ、オープンをしている、まあ、実験住宅でして、あのスマート、ハウスプロジェクトという、まあ、未来の家をここで実験しようというね、そういう、とっても素敵な家があるんですけど、和風テストで、お庭も本当に和風で綺麗で、あのとっても私もお気に入りでですね、ここにいるとついつい長居をしてしまうんですけどね。そこで、今映っているのが多分あの奥の方に映っているのが、これ千葉大学の学生、大学院生ですね。で、彼らのソーラーデカスロンといって、あのソーラー太陽パネルを使って、使った家をね、実は設計をして、それをコンペに出すという、そういう、試みを今やってて、全世界の大学生が、建築学科の大学生がそれを競い合うわけですよ。で、ただ単に建築のその太陽光のこんな家を作りましたじゃなくって、どこまでやるかっていうと、それはあのコンテストの評価には、あの当然建てるんで実際に家建てなきゃいけないんですね。デザインを作っただけじゃダメなので、実際に家を建てなきゃいけない。もちろん大学にそんなね、お金がポンと出るわけじゃないし、彼らもそんなお金がポンとあるわけじゃないから、そこをこういろんな企業、協賛してもらう企業と、それを募って、そういう協賛先を探すということも、それからあとは、自分たちでプロモーションする、ね、ウェブサイトを作ったりだとか、いろいろ情報発信したり、ソーシャルメディアを使ったりとかっていって、そういう宣伝をしていく、そういうトータルのものを全部含めて提案するというね、そういうなんかすごくあのスケールの大きい、コンテストがあるそうで、それに、千葉大学が、日本で初めて参加をしたというね。で、なかなか面白いんですけど、野菜工場をね、家の中に作ろうということで、ね、野菜工場って私最初聞いた時はなんかそのね、よくあるじゃないですか。こうなんかあの、LED かなんかで、ね、土とか全然関係なくこう水耕栽培したりだとか、なんか LED のライトで、なんかね、野菜作ったりだとかって、なんとなく、やっぱこう、太陽の恵みの野菜というね、やっぱイメージがありますから、健康的な野菜ということで、なんとなくこう抵抗感が、あったりしたんですけど、彼らの考えてることって全然すごく面白くって、あの昔の軒先、縁側、ね、一歩出るとそこに土が広がっていて、でそこから例えば、近所のね農家の人たちが、はい、これ野菜取れたよ食べてとかでドーンと持ってくるみたいなね、なんかそんなつながりが新しい技術を使ってできないかということを考えてるね、すごく面白い研究をしていて、それを実際に、まあ、積水ハウスと、共同して、積水ハウスが協力をして実際にお家を建てるというね、マドリッドに建てるそうですよね、はい、すごいなと思いますけどね。この大会将来的に横浜でできたらいいなとすごく思ってますけど、あの横浜でやるとね、何がいいのかっていうと、あのお家とかの材料とかも運んでこられるわけですよ、みんな全世界から。そうすると飛行機で運んでくるわけないんで、当然船で運んでくるじゃないですか。そうやって船で運んでこられると横浜の港にスポットが当たるというね、いいじゃないですかね。全世界から船が入ってくるから、横浜の港じゃあちょっと整備しようっていうことになればね、なんか税関とかもなんかこうあっち行ってこっち行ったじゃめんどくさいからワンストップにしようとかね、いろんななんかこう相乗効果がありそうな気がするんで、いかがですかね、ソーラーデカスロンの横浜大会をそのうちやってみてはどうかなというふうにちょっと真剣に考えています。はい、ソーラデカスロンですね、はい、デカスロンという大会です、はい。まあ、ウェブページでちょっと見ていただければ、ソーラデカスロンというのが出てきます。で、あのこの、まあ、一応地産地消というね、名前になってるんで、あの地産地消、横浜野菜については、まあ地元の市場でね、野菜を売ってる八百屋さんの藤岡食品の藤岡さんに来ていただいて、いろいろとね、あの辛口のお話をしていただきましたけどもね、あのやっぱり農家さんといっても、いろんなやっぱりこうレベルの方、いろんなその、思いでやってる方がいらっしゃるんで、本当にまあ専業って方はね、なかなかやっぱこう少ないんですけど、やっぱその本気度っていうのがね、やっぱりこう、違う、もうすごい方と、まあちょっとそこまではっていう方と、やっぱりこうレベルがたくさんあるので、野菜とかをね、なんか2つボーンって並べてくれましたけどね、
明らかに分かるわけですね、見た、ね、素人で見てもね、おこっちの野菜はなんかすごく生き生きしてるけど、うん、こっちはうんままかなみたいなね、はい、いうところもあって、やっぱり横浜の野菜のレベルを上げていこうということで、すごくたくさんいろんなことをやられてる方です。実は今、画面に映ってるこのフレスコというのは、これ西谷で農業をやってらっしゃるカルベさんのね、ところの野菜です。で、これは食と農の祭典の方に、カルベさんが、まあ、マルシェを出してね、野菜を販売してたんですけど、このディスプレイ見てください、これ。すごいですよね。これ全部野菜です。リアルな野菜です。ね。で、これもう全部すべて食べられるんですよ。で、これ絶対農家さんじゃないとできないですね。で、しかもこれ多分カルベさんじゃないとできないんですよね。結局、カルベさんとかすごく多品目をこう作っていて、一つ一つがすっごくクオリティが高いんですよね。だからやっぱこう横浜の農業の中ではもうカリスマと言われるような方なんですけど、やっぱここまでね、やっぱりこういろんな思いを込めて野菜を作ってらっしゃる方ってのは全国探してもね、そんなにないんじゃないかなっていうぐらい、まあすごい人なんですけど、もうね、このね、マルシェの、このディスプレイ見た途端に、もうなんかぶっ飛んでしまいましたね。すごい。はい。で、これ当然この横で、後ろの方で売ってたんですけど、最後にはそっちの方の野菜もなくなって、このようなディスプレイ全部売ったそうです。はい。すごかったですね。実を言うと、食と農の祭典をね、が終わった後に、まあ、これもね、すごいなと思ったんですけど、農業振興課の人たちと、それから、浜の鉄人ってね、いう、その横浜野菜を推進している市民団体の人たちと、それから、まあ、農家の人、それから飲食店の人たちもその中に入ってますんで、それからあと、八百屋さんもいたし、あとはね、お弁当を作ってる方々もいらっしゃって、そういう、食に、と脳に関わってる人たちがみんな集まって打ち上げやったんですよね。なかなかないじゃないですか、こう市の人たちとね、一緒に、なんか飲み会するっていうのが。それもすごい画期的だなと思ったんですけど、なんとそこのところに、これ行っちゃっていいんですかね。料理が出てきたんですけどね。野毛のある、居酒屋さんで。そしたらですね、その料理はすべて、カルベさんが提供した野菜で作られた料理だったというね。最初から最後までカルベ野菜のフルコース、むちゃくちゃうまかったですね。はい。もう野菜そのまま生でいけるっていうものもあれば、ね、すごく美味しく調理したものも含めて、もう最初から最後まで、楽しませていただきました。まあね、野菜ってすごく美味しいんだなというふうにね、思いましたね。今画面映ってますけれども、はい。まあカルベさんの他に、これはどこだっけな、青葉区の方で農業をやってらっしゃる方のね、がの、加工品が、やっぱり販売されてました。はい。ジャム。ジャムですね。はい、ジャムです。あとは浜フードコンシェルジェっていうか、野菜ソムリエの方々の写真が多分あったと思うんですけど、うん、なかったですかね。どっかで見たような方が。なんかどっかで見たような方が写ってますね。これ横浜エコビューイングの公開、出張生放送を、ここでやっててですね。はい。まあ、杉浦さん喋ってますけどね。その前にパラッ、チラッと映ったのが、戻るんですかね。戻りますか、ね、はい。浜フードコンシェルジェでもあり、野菜ソムリエの方々がね。これ野菜ソムリエの制服ですね。この、スカーフと、それから黒の、エプロンっていうのがね。で、これ聞いたら色が違うそうです。紫と、グリーンと、あと何があるって言ったかな。ピンクみたいなのがあるというのちょっと忘れましたけど。で、紫の人はもう本当にそれを仕事としてやってる人だそうですね。はい。なんかそこに階級って色によってやっぱりその、取り組み方っていうか、まあ初心者の方と、で、分かれてるそうで。なるほど。やっぱかっこいいですね、これね、エプロンがね。で、この野菜ソムリエの方々が、この食と農の祭典で、提供していたのが、これ、なんか作ってますけど、これ何作ってるのか、これ野菜です。野菜切ってるんですね。うん、野菜切ってそのまま出すんじゃなくて、実は、もう一つ写真がありますけど、ベジチョコ。
ベジチョコというチョコレートのペーストに、ね、あ、はいはいはい、はい、この黒い、そうそうそう、それがチョコレートで、はい、で野菜をつけて食べましょうっていう、うん、これね、まあスイートポテトがあるんですけど、これね、あの黄色っぽく見えるのがこれがあのスイートポテトか、まあ、さつまいもで、まあ、これはまあね甘いんでなんとなくそのままいけるかなと思うんですけど、意外なのが人参ですよ、うん、人参とねチョコレートの組み合わせ結構いけます。そうですね、これあの横浜野菜なんで新鮮な野菜で作ってますからね、これも多分カルベさんのところの野菜なのかな、はい、もう全部そんな感じですけど、とにかく美味しかった。あ、これは違うかな、でもすごく美味しい野菜ですね。さて、はい、であの実はこの食と農の祭典の中で浜の鉄人、あの浜の料理人というね、あのシェフの方々とか、あと、食に関わってる人たち、それから学生さんたちがね、地元の大学生の人たちがあのやっぱり関わっていて、彼らがいろいろのその浜の料理人の会長だったりとかね、いろいろとスタッフとして活躍をしてるんですけれども、そういう大人とそれから学生たちが協力して運営している浜の料理人という団体があってですね、そこが毎年浜の鉄人料理コンテスト、まあ、今回第2回目なんですけども、去年についてですね、それが行われました。でどんなコンテストなのかというと、それぞれお題が出ます。で、まあ、要は横浜の野菜を使っている料理を作ってくださいってことなんですが、で今回はですね、ただ単に野菜だけじゃなくて、あのその野菜とか農産物だけじゃなくて、今回はですね調味料にスポットが当たってます。横浜にはですね、いろんな調味料があるんですよ。横浜で採れた調味料、ね、横浜醤油、ね、それから日本味噌、お味噌ですね、それから岩井のごま油、ごま油さんですね、それからあとは、あとはケチャップ、清水屋のケチャップってあるんですけど、わかります？これあの要は日本で一番最初のケチャップですよ。でその、ケチャップで、ケチャップですね、そのケチャップと、あとは蜂蜜、蜂蜜もね、新横浜で蜂蜜作ってるんですね、うんうん、はい、その、蜂蜜とですね、あと何かあったかな、これ、浜名料理人の、ウェブページを見ていただくと今回のテーマということで、出てくるんですけどね、テーマ食材の紹介というページも、ありますが、岩井のごま油、日本味噌、横浜醤油、横浜ハヤ本舗のケチャップ、それと浜ぶんぶんプロジェクトの、まあ、蜂蜜ですね。この4つを使って、まあ、組み合わせ全部使ってもいいですし、1つだけでもいいんですけど、それで、まあ、一応その値段も決められていて、原価500円以内にしてくださいねっていうふうに決められていて、そこの中で、料理を作って、その料理をの、まあまあ、優劣というか、まあ、美味しさというかね、どのぐらい人たちがこう気に入るのかっていうのを競い合おうというね、そういうコンテストです。で今回はスタンプラリー形式になっていたんで、あのお店に行ってそのハガキを持ってスタンプをね、スタンプラリーでいろんなお店を回って歩くというね、いうような楽しみ方ができるような、そういうあの仕組みになっていました。で、あの今回ですね、その浜の、料理人の、コンテストのですね参加店が、全部でですね、何店舗あったんだっけ、1,2,3,4,5,6,7 店舗かな、そうですね、あ、ごめんなさい、8店舗です。8店舗ありました。で、そのページもあるんですけれども、まあ、馬屋の食卓さんですね、館内にある、まあ、横浜ビールがさんがやってるところですけれどもね、そこが、王道ナポリタンという、ケチャップを使ったね、先ほど言ったそのね、よく日本発祥の、そのナポリタンを、提供してました。それから、シャンドブレというね、湖北にあるお店ですけれども、そちらの方は味噌と醤油を使った、ドフィノワですね、それを、提供していました。それからナチュラレボノという、こちら青葉区にあるお店ですけれども、こちらの方では、セミフレッド横浜からめっていうね、
まあ、イタリアの、これは、アイスクリームというか、なんかこれもまあデザートっぽいような感じ のすごく美味しいこれ料理の写真が出てますけど、はい、あとは、浜海石津の寺という保土ヶ谷にある新桜学校ですね、肌小屋のね、保土ヶ谷ね、そちらにある和食のお店で、非常にもう和食もうそのもの王道ズバリの、料理が、出ていましたね。こちらの方は、醤油と味噌を、使っています。それからマントキッチンベルという、これは六角橋にある、お弁当屋さんですけれどもね、こちらの方では、ベルフハンバーグ、これは、醤油と味噌を使っていますね。それからメグカフェという、こちら南太田にある、これ、女性の企業支援とかね、まあ、男女三角共同参画センターっていうのかな、そういう、こう企業とかそういう、こう、就労っていうかね、それを支援している施設があるんですけど、そこのところでメグカフェというね、要は女性たちが、お店をやることによっていろいろと技術を身につけて、じゃあ自分で自活していこうみたいなね、そこの道を探しましょうっていう、活動をやってるところがあるんですけど、そこで蜂蜜を使った、まあ、ハニーマフィン、それが提供されました。それから私もよくね、前を通ったりとか、なかなか上まで上がる機会はなかなかないんですけど、下にカフェがあるんでね、利用してますけど、横浜国際ホテルさん、ね、そちらの方ではごま油を使った、ハマポークのアシバルマンティエというね、とても美味しそうなごま油がすっごく効いてた、そういう料理ですね。それを、提供していました。それから、レストラン斉藤さんの方、レストラン斉藤というね、これは菊名にある、フレンチのレストランですけれども、ここはなんとごま油と醤油と蜂蜜を、3つ使ったですね。名前もいいんですけど、浜ポークのポシェ。はい、自家製さつまいものニョッキと、共にということで、すごく、意欲的な、料理が、提供されました。で、この8店舗で、まあ、そのコンテストが行われて、それのコンテストのね、浜の料理人、浜の鉄人の表彰式が、その食と農の祭典の一番最後のプログラムとして行われて、そこのところでですね、見事、今8番目にご紹介をしたレストラン斉藤の斉藤さん、レストラン斉藤が、斉藤さんが、浜の鉄、今年の浜の鉄人ということで、表彰をされました。で、その模様をですね、ちょっとアンドロイドなんで、のね、携帯なんで画像が乱れてますけれども、手ぶれ起こしちゃってます。模様を映像に撮ってきましたので、ちょっとこちらの方に撮ってみようかなと思います。左側にいるのが斉藤です。斉藤さんですね、斉藤さんです。それから右側の方は、ロイヤルパークの総料理長ですね。偉い人です。偉い人ですよ、すごく。後ろの方にずっと消えなくて、国際ホテル。すごく嬉しいです。実はこのレストラン斉藤の斉藤さんって、脱サラをしてね、料理になったという方でして、昔はですね、よく大学とかに、英語の教科書とかあるじゃないですか。あれを卸す出版社で働かれていて、それをこう辞めて、まあ、修行しながら、料理教室に通ったりとか、修行しながら。そうなんですよ。マット型基準のことをおっしゃって。でもお父さんがやっぱり野菜作ってらっしゃるみたいで、そのお父さんが作った野菜を使って、今回この料理を、ね、作ったという、もう究極の地産地消だという本人も言ってらっしゃる。だね、すごくやっぱり努力してるんですよね。実際にその野菜とかは必ず自分で畑に出かけていって自分での目で見てチェックをして、選んだ野菜を、レストランでね必ず使っているので、フェイスブックに写真が出てましたけどね、このコンテストの後にすぐお店に帰られた、まあ、もちろんその営業までお店に帰られて、スタッフの人たちね祝杯をあげてるね、まあ、要は営業終わったというそういう写真も出てました。非常に嬉しそうです。
まあ、その他にあのそれぞれ特別賞というねものがあって、それがあの今回参加者の方々に送られていました。それから先ほどね、まあ、ウェブページにも出てますけど、いろんな企業が、先ほど の, その調味料だけじゃなくていろんな企業の方々がね、協賛しているので、その企業の方々から副賞という形で商品がね皆さんに送られていましたね。まあ、あのこれ結局あの、まあ、投票するのはね行ったお客さんたちなんですけど、これ実際審査をするのはあの料理人の人たちと、あとは食材を提供している会社の企業の人たちなんで、まあ、やっぱこうプロの人たちがねのがそこに目が入るわけですね。やっぱこうプロの人たちからこの店舗は、ね、頑張ってるなというところに贈られる賞なんで、かなりね、まあ、名誉な賞だっていうのを私はすごく思いますね。まあ、あのレストランサイトもね、ちょっと菊名の駅からちょこっと歩くんですけど、あのもうね行くとね、あのやっぱこう地元に密着したお店というかね、あの、ランチタイムなんかは近所のお母さん方がすごくたくさんいてですね、すごいにぎわったんですよ。あのやっぱ予約を知って行った方が絶対いいかなっていう、かなり人気なお店なんですけど、でこの後あの舞台降りた後でちょこっとハマッコスクリーンの人とかサイトに入れてるんで、そこまでちょっと映ることがありません。本当にお疲れ様でございました。ありがとうございました。これね、あの来年なんかはもっとね、やっぱりこう参加者というか参加する人たちを増やしていきたいなということらしいことで、まあ、あの私もいろいろとウェブページ作ったりだとか、あのいろいろなお手伝いをちょっとね今回させていただいたんですけど、来年は、まあ、今回は8店舗でしたけどね、例えば各区でね、なんかこう参加点があるとか、ね、そんな風にね広がってくればいいなというふうに思いますね。浜の鉄人ですからね、うん、例の鉄人ですよ。テレビ番組がありましたよ。ですね、レストランサイトの住所は、広報区菊名です。菊名 6-13-41。はい、だから、あの、菊名駅出ていただいて、改札出て、左側にずっと歩いてる感じです。それくせにそれ遅いの？それくせにそれの形でずっと歩いてる。マイクがとかおかしくなったんで、一回、行きますか。まあでも本当にあのこれ期間が長いんでね、あの結構お店の方もね大変だったとは思いますけれどもね、あの各店舗やっぱりこう浜の鉄人コンテストに参加していますメニューとかをねなんかこう出したりとか、結構その参加店の方もかなり協力的で頑張ってらっしゃいましたね。まあ、あのこの若い男性が写ってますけど、彼は横浜国立大学の学生で、彼がこの浜の料理人の会長というね、
そうなんですよ。学生が会長さんをやってるというね。そうなんですよ。でこの司会の人もこれ学生さんですからね。だからこうね、学生と大人が協力をしてやっぱりやるっていうねイベントってなかなかないと思うので、それもねすごく貴重なポイントかなというふうに思いますね。クイーンスクエアのね、クイーンサークルでありましたけど、結構人がいましたね。はい、まあ、これで映像が終わって、終わりましたね。なんか映像が止まってます。はい、ということで、戻ってまいりました。マイクおかしくなってますね。ちょっと持っちゃってるので切り替えます。はい、ちょっとこっちのマイクに切り替えます。はい、じゃあカメラのマイクで放送通過させていただきたいなというふうに思います。はい、まあ食のねいろんなイベントってすごくたくさん横浜って結構多くって、やっぱり地産地消も含めてやっぱりこう食べ物に関してね、いろんな方々がいろんな取り組みをしている町なので、皆さんもですね、野菜だけじゃなくて調味料とか肉だとかね、あとは酪農品だとかいろんなものが作られて取れて、ね、売られたりしてるんで、その辺をねぜひ発見してみてほしいなというふうに思いますね。私もなんかそんなような機会をちょっと作ってですね、こんなものも、お酒なんかもね、横浜、大体地元のお酒が揃ってますしね。だからすごく地産地消という意味ではとっても素敵な街だなというふうに思います。なんかマイク首かしげてるんで、相変わらずビデオカメラの方のマイクで喋りたいなというふうに思います。はい、まあ、皆さんもこんな風な、なんか地元にねこんな風な、なんか美味しい食材とか美味しい食べ物とかあるんだよっていうねいうのがありましたら、ぜひ、お知らせいただければと思いますね。サイダーもありますよね、横浜のね。ああ、そうでしたね。うん、もういろんなものがあります。うちの近くはエスクリームがありますね。エスクリーム、はい、ですか。牛飼っててアイスクリーム、まあ、大体西洋の、ね、食べ物では大体横浜から入ってきたものがほとんどですからね。はい、そういう意味では、ね、大体西洋っぽいものは横浜からが発祥かなというふうに思いますけどね。今でこそあれですけど、レーズンサンド、レーズンバターサンドってあるじゃないですか。バターレーズンサンドってお菓子、六花亭で有名になったやつですね。バルツェイのバターサンドというね、北海道にいるとなんか当たり前なんですけど、六花亭ってねその辺にありますからね、普通に買えるんですけど、東京に来てバルツェイのバターサンドがこんなに人気があるんだっていうのをすごくびっくりをした経験がありますけどね。そのバターサンドも香りというレストランが館内にあって、そこのところで出してますよね。ちょっと、バルツェイのバターサンドよりも、もうちょっと歯応えがある感じですけど、だから意外といろんな食材がたくさん豊富にあるのかというふうに思います。はい、横浜でロイズコンフェット、コンフェットとか、ああいうのはないんですかね。ロイズは北海道だけですからね、基本的に外に出ないですからね。いろんな物産とかそういうのでね、あったりとか、あとは去年なんかは東急ハンズがロイズね、限定で置いてましたけど、まあそうですね、最近は少しずつ、いろんな斎場とかロイズのチョコレート見ることありますけど、基本的に外出さないですからね、やっぱ生チョコなんで。横浜のチョコレートって無敵色ね、レンガチョコ美味しいっすよ。レンガチョコね、まあ横浜のチョコも頑張っていきたいなと思いますけど、私が頑張ったでしょうからね。
ビールとかでしたら、この間あの新港村で、はい、横浜ビールのペルリン飲みましたね。あ、横浜ビールもすっごくあの種類多いですよ。多いですね。僕が、ね、うん、飲んだところでもペルリン5種類目ぐらいかな。ということで、あの、ちょっとイベントの告知をさせてください。はい、今のお酒のにつながりで料理教室のお知らせです。もうね、ほとんどどんどんあのハマッコストリップを利用させていただきますけど、椿シェフのプラスワン料理講座というのが行われます。第1回で、ちょっとおしゃれなホームパーティー術という、そういうですね、料理教室。あのよく最近ホームパーティーって流行ってますよね。ホームパーティーって結構流行ってて、でこれのウェブの方にもね、みなとみらい大学のウェブの方にも情報がもう出てるんですけれども、あのやっぱりこうホームパーティーやるのに、やっぱりなかなかそんなにお金はね当然かけられないので、あのまあちょっと工夫をしながら、やっぱりこう料理も含めて、楽しいパーティーができればなっていうふうに、それがあると思うんですけれども、今回はですね、ちょっとのコツを覚えるだけで、へえ、なかなかやるじゃんっていうような、そういう、ホームパーティーの開き方を、伝授できる、そういうような講座にしてみたいなというふうに思ってます。で、料理は当然、まあ、椿シェフが作るんでね、あの指導するんで、横浜の地場野菜を使った、料理が、出てきますし、でそれにプラスをして、やっぱりね、こう料理を作るんであれば、なんかこうメニュー表みたいのがあったらいいですよね。ちょっとおしゃれですよね。そのメニュー表については、横浜のいろんなその、まあ、地産地消とかいろんなイベントとかもね、手掛けている、ノーガン、グラフィックデザインのユニットがあるんですけれども、そのノーガンが、ウェルカムカード、プラスワンを、ここプラスワンするととってもおしゃれな、あのウェルカムカードができるよということを、教えてくれる。そう、プロのグラフィックデザイナーが入るのと、それからですね、梶みなみさんというね、フードコーディネーター、まあ、浜梶という、あの、フードコーディネーターデュオを作ってるんですけれども、その、梶さんが、プラスワンデザート&パーティーコーディネートということで、はい。こちらの方がですね、あの、まあ、ちょっと身近にある、そういうような、まあ、もしかしたら、ね、紙コップなのかもしれないし、紙の皿なのかもしれないけれども、ちょっと一工夫加えると、ここがおしゃれになるよっていうようなね、そういうテーブルパーティーコーディネートのコツと、それからまあ、デザート、ちょっとこれ検討中なんですけど、デザートも、出てくる。ね。あの、浜梶の方は今回、あの、二本松の方に行って、なんと200人に、あの、二本松の野菜を使ったスイーツを提供したというね、あの、それが地元の新聞に取り上げられてましたけどね、かなり活躍、今、どんどんしていますが、その浜梶の、梶さんが今回フードコーディネーターということで、プラスワンデザート&パーティーコーディネートをします。それから、横浜ワインのね、有本さん、この方あのなんと横浜の元開港親善大使だというね、方ですけど、その方が、横浜ワインをね、この会社で、今、すごく頑張ってるんですけど、あのプラスワンのワイン術、ね、ちょっとまあワインを楽しむためのコツなんていうのを、このところで伝えてくれます。はい。それが、みなとみらい大学の主催で、11月の20日日曜日1時から4時まで、場所はですね、国際カルチャーセンターっていう JR 根岸線の石川町駅から徒歩1分出たらすぐのところにあります。あの元町側ではなく中華側側の方のね、出口を出ていただいて、降りるとすぐ、右にね出ていただくとありますんで。すぐのどうでした？はい、どうでしたっけ、なんていうところでした？その国際カルチャーセンターです。はい、はい、そこのところでやりますんで、これはもう絶対見逃せません。おすすめです。自信を持っておすすめしますんでね、皆さんぜひ参加をしてみてください。まあ、ついでに言うと、あのちょっと見守り情報で、あの先ほど言った浜梶
まあ、今浜さんとそれから梶さんと2人で、リオをやってるんです。ブルコーニーだった2人がね、あの椿シェフが監修をして、12月の25日に今度はこっちの方は親子のクッキング教室やります。同じカルチャーセンターです、ね。まあ、クリスマスの日なんですけどね、あのお昼、1時から4時までこちらも、横浜野菜を使った、体に優しいベジクリスマスケーキを、子供たちが作るというね、それにお母さん方がこう参加をして、お父さん方が参加をしてっていう形になります。まあ親子でなくてもね、お孫さんとでも一緒だとでもいいと思うんですけどね、はい、あのこちらの方はあの一応、親子のクッキング教室ですからね、お子さんと一緒に参加ということになりますんでね、ダメですよ、あのその辺から子供連れてきた参加者ね、まあ、一応親子か、ね、まあ、おじいさんおばあさんか、ね、まあ、めいっ子を連れて参加、うん、まあ、一応おじいさんおばあさんとね親子になるのかな、はい、分かんないですけど、こちらの方も、募集をしておりますんでね、ぜひ皆さん、楽しみにしておいてください。はい、まあ料理教室これからね、あのやっぱりいろいろとパーティーとかをね行う機会があると思いますので、ちょっとこのコツを掴んでおいてほしいなというふうに思います。はい、今回ね野毛でやってるんですけど、野毛の情報何も言ってないよね。野毛の情報はないんですが、ポッキーさん、佐藤さんの方から何かありましたっけね。私は参考情報しかないですね。まあ私も野毛ではないですね。まあもっともね、まあ、ちょっとここ最近イベントがまあいろいろ、まあ先週まで方がいろいろありまして、私いくつか出てきて、まあ、参加しておりまして、まあ、何に出たかだけちょっと言いますと、まあ、浜湯フェスタの情報はちょっと皆川文さんの方に流し写真だけ流してあるんですけれども、それと新湊村のクロージングパーティーと、あーそうそう、放送大学の主催のウォーキングで金沢区に行ってきました。野島公園の方ではあれですね、まあ、金沢文庫をスタートで、まあ、金沢区が中心なんですが、あと最後野島公園の方まで行って、その野島公園のにある、伊藤博文の別邸、これがゴールでして、そこまでだいたい5時間ぐらいでしたかね、ウォーキングをしてたので、うん、これに参加してきました。はい、まあ、その模様は後日機会があったら述べたいと思います。ブログに上げてください。上げなかったっけ、簡単なのしか上げてないから、はい、確か、まあ、いろんなね、イベントとかに参加をしたりだとか、いろんなところに行ったっていう人たち、例えば、まあ、Twitter とか Facebook とかね、まあ、Google プラスというのも最近あるみたいですけれどもね、そういうのを使いながら、なんかこう、簡単に共有していくとね、まあ、いいんじゃないかなというふうに思いますね。もちろん、ハマコストリームの方にも、ポーンって情報を投げていただくと、そちらの方を紹介させていただきますんでね、ぜひぜひ、皆さん、いろんな情報を寄せください。私もいろんなところね、ちょっと行ってみたいなというふうに思うんですけれども、ただなかなかこうね、自分一人では回れませんのでね、全てはね、回って歩ければいいなと思いますけどね、はい、まあ、できるだけ今度日曜日に鶴見線の一周ツアーっていうのがあります。はい、鶴見線の一周ツアー、鶴見線を一周するというツアーですね。横浜再発見の旅、はい、ハートフィールドです。はい、はい、ですが再発見旅じゃなくて会です。あ、そうだ、鶴見線に乗って一周っていうことはあれか、鶴見線ってあれですよね、鶴見駅からあの浅野とか、はい、取って工業海の方行くやつですよね、はい、私ちょっとまだ乗ったことないんですけどね、なかなか面白いですね、うん、国土駅なんかは戦後すぐの日本の雰囲気を楽しめますよ。なるほどね、はい、まあ、鶴見の駅もねすごく面白いところですよね。まあ、鶴見といえば鶴見のハートでトークというユースト番組がありますけれども、あのコラボをしたいってこの間言ってたんで、うん、ぜひ一度ねコラボしてみようかなと思いますけどね、あのハロウィンの時にお邪魔してあの放送に参加してきましたけどね、なかなか楽しかったなというふうに思いますんで、ちょっとコラボしてみたいなと思います。は
鶴見線のツアーはどこで、そうだ、どこでやる、申し込み、私のフェイスブック上でしか紹介してないですね。申し込みというよりかも来てくださいという感じですね。それはちょっと、はい、メールでやり取りしてるので、今回はちょっとあんまり公表してないんです。あ、そうなんですか。秘密のツアーなんですか。秘密ですね。あの横浜再発見の会ハートフィールドのブログなりホームページなりは出してないですか。出してないです。フェイスブックのみです。ということですので、フェイスブックを見てください。はい、参照してなんとか詳細をで参加申し込みをしてください。はい、最近ねフェイスブックに入ってくる方々が結構増えてきてるんでね、私もいろんな方々からあのフレンド申請いただいて、リピートしてくれてる方もいらっしゃいます。はい、まあ、あのそんなところでね、いろんな人たちとつながって、やっぱりこうリアルにね、いろいろイベントに参加して、またこう交流が増えて、まあ、その参加した人たちと一緒にまたそこのところでこう Facebook とかいろんなものでつながっていけばね、やっぱりこう、まあ、しばらくちょっと会わなくても、あのずっとねそういうつながりをつなげていけるかなっていうふうに思いますんでね。文学クルージングもセットでやりますので、いいですね。ただちょっと鶴見線の検索でもなかなか出てこないですか。出てこないんですね。どうやって検索するんだろう。鉄道ファンのブログで小鉄というところに投稿してます。なるほど。結構あれですね、前になったあれですけど出すところもこだわってちょっと今回は出してますね、情報ね。そういうのもいいかなと思うんですよね。鉄というのはどういう字ですか。ああ、子供に本に鉄、鉄道の鉄というブログを参集してください。そういえばですね、一つ面白いイベントがあるんですけど、これまだ募集してんのかな。小鉄っていうのもいっぱいあるの。こてつってのもいっぱいありますって、はい、こんなイベントが行われてるんですけど、太陽光とエコを考える満月パーティー参加者募集というね、あのおなじみの観環境で、あのこちらはですね、スマートハウスでエコ女子会という女子会があるんですけど、そちらの方が主催で、第2回、これ第1回もやったんですけどね、第2回が今度は満月のパーティーをやろうというね、そういう、いいですよね、これ。月を見ながら観環境で時間を過ごすという。あの、残念ながら女子会なんで男子参加できないですけど。出てきました。はい、小鉄とお出かけ。小鉄とお出かけ。ウェブページの方は小鉄が出ますけど、私の喋ってるのはもうすでにあのそこを離れて、エゴ女子会の方について喋ってます。こちらの方もあの横浜ワインが出てくるんでね。はい。ぜひこちらの方もあの楽しんでいただければと思います。ただ、会費1000円で、これまだ、先着30名っていうか、多分まだ間に合うんじゃないかなと思うんですけど、横浜クルーズですね。あの、ウェブマガジンの方に、行っていただくと、太陽光とエコを考える満月パーティー参加者募集というページがございますんでね。そちらの方から、ウェブマガジン横浜か、横浜クルーズ。ああ、そうか、横浜クルーズです。で、太陽光とエコ。はい。受付が6時半からで、開始が19時ということで、金曜日ですね。はい、まあ、だからお仕事終わった後に、こちらもお楽しみということで、はい、行っていただければと思いますよね。はい。積水ハウスもかなり頑張ってますが、いろんなイベントをどんどんやっていて。あの、こっそり言いますけど、積水ハウスのあそこの建物って、横浜市から土地を借りて、あそこ展開してるんですよね。だから当然、あの、期限があるんで、一応その期限が来年の3月に切れるそうなんですよ。まあ、多少はその、どうしますっていう話が出てないとも限らないってことなんですけど、なかなかね、やっぱりそう、一つの企業が、やっぱりこう、そこを、っていうのが、ね、続けさせてくださいってなかなか難しい部分もあるんで、ちょっと横浜市民がですね、声を上げて、まあ、あの、私も積極的にちょっと訴えていきたいなと思いますけど、
ちょっとあそこの場所なくなると困るよみたいなね、いうところで皆さんガンガン利用していただいて、ガンガン利用していただいてっていうか、みんなでいろいろね、あそこでやられてるイベントとかに参加していただいて、ぜひね、ちょっと継続できるように、私もちょっと訴えかけていきたいなと思いますので、皆さんも協力をしていただけるんであればすごく嬉しいです。まあなんかそこで主催するとかじゃなくって、こういうところで行われるイベントにね、どんどん参加していただけるといいんじゃないかなというふうに思いますね。環環境の方で、環環境カフェというのも定期的に行われていますしね。いろんなその大学の先生とか専門家の人たちを呼んできて、その人たちが講師になって、そこのところで、太陽光であるとかエネルギーであるとかね、地産地消であるとか、いろんなそのお話をね、役に立つお話を、みんなのお話というか、とってもためになるお話を、するという、そういう、気軽なイベントもあったりしますので、ね、ぜひそちらの方もチェックをしてみてください。いいな、これ。行きたいんですけどね、これね。女子会だから行けないですけどね。助走していくというわけにもいかないですしね。すぐバレますからね。はい。まあ、そんなんで。そろそろ時間が過ぎてるのもあるんですけど。じゃあもう、そろそろ今日は。はい。しますかね。次回の浜っ子ストリームは、場所をですね、ランドマークタワーの方からお届けする感じになります。ぜひ遊びに来てください。はい、ランドマークタワー、来週はどんなになってるでしょうかね、あの周りね。ちょっと、はい、周りのところも見てみたい、ね、見てみたいですね、はい。まあ、いよいよおしゃれになっていく、みなとみらい地区から、来週お届けしますんで、ぜひご覧ください。じゃあ後からアーカイブで見る方々、ぜひぜひ、別にここから見るわけじゃないからね、なんですけどね、楽しんでいただければと思います。はい、今日はありがとうございました。飲みの喫煙者からお会いしましょう。さあ息が詰まって苦しいなら、さあこの窓に来い、風を受けよう。ここは横浜、151年風を通した町。